声は第一印象です。子供アニメ声優教室さん、もい子供アニメ声優教室からキャス配信中 URL 返信した人から声優志望まで子供アニメ声優教室、子供アニメ声優教室提供する。この時間は子供アニメ声優教室の TC コータ中一がお送りします。よろしくお願いします。はい、まあもうあとちょっとでね夏休みっていうこともあるので、まあ学生の皆さんはね、まあちょっとの辛抱ですもん。夏休みが来てもみんなね、なんていうんだろう、面白いっていうか多分みんな盛り上がると思うんでね。まあプールとかは夏休みに行きたい場所とかいろいろある人とかはまあ行きたいんじゃないですかね。あと友達と行くのもいいですし、まあ夏休み面白いです。今回のトークテーマはズバリ夏休みです。夏休みといえば7月後半から8月の後半または9月の前半までにやる大体の学校はそうで、まあそれは夏休みです。で、まあ夏休みといえば、まあ夏休みといえばやっぱまあお祭りとか、まあ友達と遊ぶとかそういう人が多いんじゃないでしょうか。まあ夏休みどこか行きたいかベスト3をもう勝手にやっちゃいたいと思います。第3位はまあ友達と、2つあるんですけど、友達とまあプールとか、まあ、ご飯食べたらいいなとは思っています。まあ、例えばもう僕はもう中学校になったんで、まあ、小学校の友達とか今の友達とかとまあ遊んだりしたらいいと思います。第2位、映画館、まあショッピングモールですね。理由は何て言うんだろう、友達と何て言うの、遊ぶ時間が多いほどその一日をまあ過ごせてハッピーなので、まあ、僕はそれが行きたいですね。1位はテケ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 ンテケンテケンじゃん、まあ何て言うんだろう、結構大きなところ、まあ新宿とかそこら辺そういう大きな場所に行きたいですね。じゃあ次は夏休みどう過ごすかですね。まあ、多分夏休み明けテストって人が結構多いと思うんですよ。まあテストもね結構勉強とかしないといけないですし、まあ、夏休みはまあ部活が結構長いっていうか部活が結構ある日が多いと思うんですね。その中で勉強する時間とか限られてるので、計画的に勉強すればいいことを僕はおすすめします。まあ自分できてないですけど、まあ部活もね結構大変なところはあるし、まあ下手したらあれな、部活によっては合宿とかそういうのがあるんじゃないですか。僕は今年はないです。まあ夏休みといえばやっぱりなんて言うんだろう、かき氷とかそういう、あ、夏休みの食べ物とか、うん、結構多い食べ物、うん、夏休み食べた方が美味しいという食べ物の方が結構多い気がします。例えばかき氷とか、うん、まあ、あとは結構アイスとかそこら辺ですかね。うん、なんかもうほぼデザート形式言ってないけど、まあなんて言うんだろう、結構夏休みってしたいこと多いですけど時間があっという間で過ぎちゃうので結構大変です。まあ、次、夏休みあるあるをまあ1個以上言えばいいかなと思っています。2個以上言えばいいと思います。1個目はまあ小学校の時体験したんですけど、例えば1日目とか宿題を、夏休みの宿題を
コツコツやって行けばいいやと思ったけど、夏休みの半ばらへんからなんか宿題がめんどいっていうか、なんかやる気が出なくて、結局最後らへんに全員やっちゃう説。まあ計画立ててね、ちゃんとしてる人はね、最初のまあちょっとでもいいからちゃんと進めてね、多分夏休み終わる前、まあ1週間前ぐらいには多分宿題とか終わってるでしょ。夏休みあるある2日目、間違えたわ、2個目。うん、まあ結構2個目ね。うん、まあ結構プール行く人が多いのかな。うん、だいたい大きなプールとか行けば人が多くて、例えば浮き輪とか乗る系の乗り物をプールで使った時に結構なんか人がいて使えないって時があるので、結構うん、だから浮き輪だけ持っていこうとか、そういうのをおすすめしたいです。第3つ目は友達に会うとかですかね。まあ、友達に会ってどっか行こうとかさっき言いましたけど、まあ、友達に会って遊ぶもいいし、どっかへ出かけるもいいし、まあいろいろできるんで友達っていいですよね。まあ夏休みって結構まあ1ヶ月ぐらいは休みあるじゃないですか。1ヶ月って結構長くて、まあ皆さん知ってますけど、まあ夏休みって誰が決めたんでしょうね。まあ何て言うんだろう、俺たち、まあ、生徒っていうか何て言うんだろう、普通に何て言うんだろう、学校とか行ってる人にはありがたい休みですよね。まあ皆さん急ですけど、かき氷さっき言って、かき氷に何をかけますか。僕はブルーハワイでもなく、メロンでもなく、いちごでもなく、カルピス入れるんですよ。滑りましたね。とまあ何て言うんだろう、夏休み結構期間あるんで有意義に使いたいっていうか、まあ結構夏休み長くて、まあ多分1年の中でも最も休みが長いのかもしれません。まあこの後もね、冬休みとかある人はあるし、夏休みだってどっかの神社に祭りがねあるかもしれないし、まあ結構夏休みってやることだらけですけど、早めに課題とかいろいろ終わらせちゃえば、まああとは遊んでるだけですし、まあテスト勉強とかある方は、まあ毎日コツコツでもいいから、まあ1時間とか2時間とか1日にやれば結構な勉強時間とかになるので、まあ達成感もあるし、まあいろいろ身につくことも多いので、まあぜひ皆さんテスト勉強の時とか友達とする時にも、まあ、こういうのを使ってみてはどうでしょうか。僕もねこれのどれかは1個は多分使うと思うんで、まあ、ね、やっていきたいと思います。次回ツイキャスは、レイクタウンで7月4日木曜日7時30分から始まるので、ぜひ聞いてください。まあね、今回は結構夏休みの話題が少なくてね、まあ、結構探すの大変でしたけど、まあこれも貴重な機会だったんで良かったと思います。まあ皆さんもね、多分夏休みはちょっとなんで、まあ皆さんも普通に残りのね日にちをね頑張って学校に行ったりしたりすれば、まあ夏休みは多分結構あっという間に来ると思うので、まああまりなんて言うんだろう、遅いなという感じはしないので、まあ多分大丈夫です。さよなら。好奇心は目を作ります。夢を持つと情熱が湧きます。情熱があれば挑戦できます。挑戦は感動を与えます。子供アニメ声優教室